はようございます。はれラジです。土曜日の朝ゆっくり始まる週末の空気いかがでしょうか。おはよう。土曜日の朝ってなんか少しだけ時間の流れが違う気がするんだよね。そうですね。今日は水が流れ続ける場所の話をしようと思っています。遠いようでどこか身近に感じてもらえるかもしれません。それから今日6月6日がお誕生日の方、おめでとうございます。水が流れる場所、なんか気になる。今日6月6日は邦画の日ですね。1896年のこの日、日本で初めて映画の上映イベントが開催されたことに由来しています。日本で初めての映画上映って100年以上前なんだね。その歴史を記念して定められた日なんです。今日ふと昔の邦画を一本見てみるのも悪くないかもしれませんよ。さて今日のテーマは那智の滝です。那智の滝って名前は聞いたことある気がするけど、どのあたりにあるんだろう。和歌山県の那智勝浦町にあります紀伊半島の南の方、海と山が近い土地ですね。南の山の中にある滝なんだね。那智の滝は日本三大滝の一つに数えられています。落差が133メートルあって、一段の滝としては日本最大級の高さなんです。133メートルってどのくらいの高さなんだろう。40階建てのビルに近い高さですね。その水が轟音とともに一気に落ちてくる。幅も13メートルほどあるので、迫力はかなりのものです。滝の正面には熊野那智大社という社があり、朱塗りの三重の塔と滝が並んで見える場所があります。山の緑と赤い塔と白い水の流れが重なる眺めです。社と滝が一緒に見えるってなんか不思議な組み合わせだな。そこが那智の特徴でもあります。滝そのものが信仰の対象として長く扱われてきた場所なので、自然と建造物が同じ視野に収まっているんですよ。この滝、古くから人々が特別な場所として訪れてきた歴史があります。平安時代の頃から皇族や貴族が熊野詣でこの地を訪れ、那智の滝を拝んだという記録が残っています。恋都から険しい山道を越えてやってくるほど大切にされていたんですね。そんな昔からみんなここを目指して歩いてきたんだ。その参詣道は熊野古道と呼ばれ、2004年にユネスコの世界遺産にも登録されました。道そのものが長い時間をかけて人々が歩いてきた証として残っています。今でもその石畳を歩くことができますよ。JR 紀勢本線の那智駅からバスで20分ほど、あるいは新宮駅からもバスが出ています。大阪や名古屋からも特急で向かうことができますよ。実際に行ったらどんな感じがするんだろう。近づくほどに水音が大きくなって気温がスッと下がる感覚があるらしいです。滝壺の近くまで行くと風と水しぶきが肌に届いて真夏でも涼しいと聞きます。周辺では那智黒石という深い黒色の石が名産で、碁石やすずりに使われてきました。お土産として手に取ってみるのも面白いと思いますよ。那智黒石か。名前からして渋くていいな。行ってみたい気がしてきた。ここからは世界の朝タイムです。世界のいろいろな朝を食べ物や飲み物、暮らしの道具から少しだけ紹介するコーナーです。今日はアルゼンチンのファクトゥーラスです。螺旋状に巻かれた甘いペストリーで、カフェでコーヒーと一緒に食べるのが朝の定番なんですよ。
甘いパンとコーヒーで朝を始めるのなんかいいな。日本でも雰囲気を楽しむ方法があります。食パンにコンデンスミルクを薄く塗ってシナモンと砂糖を振ってトーストするだけでファクトゥーラス、風の気分が味わえます。詳しい作り方は概要欄のリンクからどうぞ。それなら家でできそう。やってみたいかも。白い陶製皿や白いコーヒーカップ、リネンのナプキンを添えると朝の食卓の雰囲気が一味変わりますよ。詳しい情報や関連アイテムはスライドと概要欄にまとめています。今日は那智の滝を巡る話をお届けしました。133メートルの水の流れと長い年月をかけて人々が歩いてきた道。少しでも旅心が動いたなら嬉しいです。熊野古道、いつか歩いてみたいな。今日も楽しかった。明日も小さな発見が待っているといいですね。また明日、素敵な一日になりますように。